じゃあまず大人用の方から。まずガタガタしないように薪を立てます。上に振りかぶって炎の重さだけで滑り止め付きの軍手もしくは滑るように軽く入れてコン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 、こんな感じです。本当一気に燃えた。だって油がいっぱいだ。その感じで。マキさん、もらえたところに切っていきましょう。もう洗ってあるので、カレーライスに入ってる5分ぐらいかな。これ向きとかあります？向きはね、この向き、この向き。ついなんだ。餅。そういう子もいますよ。皮むいてあるんで鍋に。おー、いいですね。どうぞ。なんで？関係あるね、やっぱり。ごぼうの味の方が強い。お姉ちゃん美味しい？おいしい？マジで。まだあるよ。私は向いてましたよ。いいですか？そうそう、まだよくちゃんと。そう。で、ね、はい。まだまだ。バシバシ言うんだ。頑張れ頑張れ。上がるからさ、下降りていけば絶対。暖かくなった？まだまだ。一番いい。そうはすぎる。おお、いいね。どう？いいよいいよ。がしし汁だったから。そうそうそう、ふんわりだよ。力入れてダメだよ。ギュッと押した。はい。はい、ユニパック。よし、豆乳だ。打ち込め。牛乳パックに火がついたら外に出してよ。ついた。ついた？よし、お姉ちゃんもぶっ込め。あ、もうそれ牛乳パッだね、そのままでいいよ。出さなくていいよ。こっちも燃えてるから時間かかる。焼きどうしない。あっち。はいはい。ソーセージないけど。あれ比率を。オーブンじゃだな。です。